けましておめでとうございます。今年もよろしくるるいい1年でした ね2022年。まあね、じゃあどんな1年だったかは、ね、この音に聞いてみましょう。バーニングゴジラスパークリングワインを飲みながら語り合いたいと思います。開けます。何味なんだろう。赤、赤だって。赤の天使のロッソって書いてある。あ、ロッソ、ロッソ。開けましておめでとう。おお。おー私初ポンゴジラに捧げてんだよ。すごい濃いね。ロゼとかじゃないわ、赤だわ。それでは皆さん持ってください。持ちましょう。乾杯しよう。せーの、乾杯。あ、でも甘いかもちょっと。余裕なんやが、ね、優しい。そう、豚南蛮そばみたいな。豚肉とね、毎年コンカフェ行ってた気がする。1月1日は最近まで。一味なんだよね、七味じゃなくて。七味好きじゃなくて、あの豆が一回でたまにいるじゃん。あー、硬いやつ。うざい。丸亀製麺食べてるときあれ出てくると本当にイライラする、あれってジャイアントコーン的な役目じゃない。美味しいですか。うん、美味しい。去年はどんな一年でしたか。去年シズはさ、あ、店長になったんですよ。うん、そうじゃんね。変わったかもしれない。でも店長になってから、うん、変わるよね。変わると思う。私、うん、この負担を全部クルルになんかあれしてたんだと思って、めっちゃなんか申し訳ないなってすごい思った。自分の店舗だとクルルが店長だったから、うんうん、全部クルルに任せてたことを、うん、まあ、ちょっとはまあ自分がするようになって、うん、うわー、わかる。あんまり言ってはいけない言葉しか出てこない。大変だなと思いましたね。大変ぶるわけではないですけど、でもなんだろうな、やってみないと分かんないことって結構あるから。いっぱいあるね、うん、楽しいですよ、うん、でも店長になった方がやりがいがある、うん、仕事にやりがいがめちゃめちゃあるし、うん、なんか楽しい、うん、その分得たものが楽しいみたいな。まあ、責任感とかもちょっと変わってくるからね。そうそう、うん、自分の無責任感が強くなるよね。そうそう、うん、守りたいみたいな。くるりさんはどうですか。まあ、私はね、なんだろうね、自分はまあ、ピケっていうあのロリータのレンタルサロンを出した1年だったんですけど、うん、やっぱなんか違うことを始めて、うん、なんだろうな、見えるものがあったというか、考えることが多いなとか、ちょっと負担というか、うん、やること多いなみたいなので、そもそもね、お店のこともやんないといけないのに、うん、そうそれプラスね、で結構まあ忙しかったなって感じです。でもすごい成長できたのかなってめっちゃ思いますね、うん、去年はさらに、うん、私は別になんか特段自分の大きい変革とかがあったわけじゃないんですけど、うん、結構メルティだけじゃなくて系列店舗とかの、うん、まあ、全体を考えるようになったのかなみたいな、今年は特に、うんうん、そうだよね、うん、確かに。メルティが副店長ができたからちょっと、うん、私も余裕ができて周りちょっと見れるかなみたいな、うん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 、だから周りを見れるようになった気がします、うんうん、私は来年はもっとねちゃんと見ていきたいなという、うんうん、今年かも、うん、確かに、うん、スズもじゃあそれ目標だわ、うんうん、そう、自分のお店を盛り上げるのはもちろんだけど、うん、系列全体をちゃんと見れるようになったら ね、うんうんうん、言っちゃ前ですな、うん、でシャララがむしゃらでしたからね、うん、我々この1年間やれることをね、おのおのね、うん、やってきたみたいな感じで、うん、今年1年のハイライトは、今年じゃない、去年が去年のハイライト、うん、一番印象に残ったなってことは、なんだろう。いや、私も特にないかもしれない。なんか独断すごい本当にでかいことがあった年ではなかったから、でも思い返せばいっぱいあるんだろうけど、その直近の思い出しか出てこない。スズは割と、うん、ルカちゃんが副店長になったのがハイライト。あ、まあ、確かにめっちゃ思う。それは確かに、それはそうかも。でも超いい子なんですよ、ルカちゃんって、うんうん、ルカちゃんの今年1年の動きみたいなのがマジですごくて、なんで言葉で言い表せないくらいすごくない。いや、でもすごい超成長した、うん、成長した超上からだけどさ、うん、めっちゃ成長したやと思うんだよ、うんうん、副店長になって、うん、超責任感すごいし、うんうんうん、めっちゃ下の子とかにテキパキ教えてるのとか見たりしてし、うん、もうめっちゃ成長してるからってすごい思うんですよ。
なんか私が系列店にこう見に行ったりすると、うん、まあリリーコテージってまあ当たり前にすずとルカちゃんに任せてみたいな、もうだ特に別に私がいなくても普通に回ってて、その普通に回ってるってことがすごいありがたいなってめっちゃ思いますね。当たり前だけど、いやでもなんかすごい言うよね、うん、だって安心してるもん。YouTube 見てる人は分かんない人多いかもしれない、うん、2人いるってでかいんですよ、うんうん、メルティもそうじゃん、さよりちゃんとサラスちゃんがいるのがでかいみたいな、ね、あるよね。なんかそのこっちもあれだよね、さよりちゃんが今年ね、うん、副店長就任してくれて、うん、なんだろう、私一人でやってたことをさよりちゃんも一緒にやってくれるっていうのがめちゃくちゃ心強かったなって、うん、確かにね、うん、私結構人として足りないところ多いんですけど、それをなんかカバーしてくれる人がいるっていうのもすごいいいなって、うん、確かに確かに、わかる、うん、それな、うん、そう自分のそうやれないやれないことをやってくれるのがいい、すごい嬉しいんだよね、うん、普通にめっちゃ自分のできないことやってるなって感動するんですよ、うん、まあ役職上の人が結構揃った年じゃ、うん、確かに、うん、固まったというかね、うん、完全に安定した1年、うん、まあ、なんかそれはまあメルティリリーの話だから、今後はね、うん、系列全体でそうやってできるといいなって感じだよね。確かに来年は全然募集してます責任感ある人、うん、すごい、うん、でも1年振り返ると、ね、1年振り返るとエモいわ、うん、もっと強くしたいって話ですよね、基盤をこんな感じです。皆さんのね、あの2023年の目標もぜひ、うん、あのコメント欄で誓ってください。そうですね、です、求人してますじゃあ皆さんね、今年もよろしくお願いします。今年も元気にいってらっしゃい。今年も元気にいってらっしゃい。